おはようございます。マイコン大好きおっちゃん先生の土井です。今日もよろしくお願いします。と今日は金曜日で、なんとか1週間もう続くかなと思ってたんですけど、なんかやり始めると面白くて、なんとか毎日続きました。と朝撮って夜8時ぐらいにアップしてるんですけども、とおはようございますって言ってるんだから朝上げた方がいいんじゃないっていう人もあるので、頑張って今日は朝撮って朝上げれるかなというのをチャレンジしたいと思います。で、まあ、子どもたちを対象にとマイコンですね。この動画ではマイコン、マイクロビットというこれですね、この小さなマイコンを説明する動画を撮っています。で、子どもたち向けに小学生でコンピューター初めて触るっていう子を対象に喋っておるつもりなんですけども、普段私は高専というところで教員をしていますので、どうもその小学生に伝わってるのかなっていうのはあまり自信がないんですね。で、できれば小学校中学校の先生方に見ていただいて、まあ、私の喋ってる内容を参考にしてもらいながらと子どもたちにこの春からのプログラミング必修化に向けて頑張っていただければなと、それのお手伝いができればと思って撮っています。と教材もホームページを作って、あげるようにしていますと機能を作りました。と教材も共有したいと思いますのでご活用いただければと思います。で、昨日までで、ホームページのマイクロビットのホームページに行くところまでは説明したんですけども、今日から、まあ、実際にホームページの中でプログラミングの入り口を触ってみるというところまで進みたいと思います。よろしくお願いします。まあ、昨日電源入れるところからやったんですけども、電源を入れて、まあ、パスワードを入れてこの画面に来る とパスワード入れるときは見ちゃダメよというようなお話も昨日しました。で、今日はと、まあ、少し復習を兼ねてですね、とまたホームページ行くところまでは少し丁寧にやりたいなと思ってます。まあ、このような状態で使えて、まあ、初めての子どもたちはこのマウスですね、これですね、このマウスっていうのに今慣れてる子と慣れてない子があるんじゃないかなと思います。で、マウスっていうのは、まあ、このとイラスト屋さんからもらってきたんですけども、このネズミですね、ネズミに似てることからマウス、ね、と言われます。まあ、このような形にしてて、最近はこの線ですね、ここがまあネズミで尻尾みたいなのでマウスって言われてるんですけど、まあ、尻尾のない無線のマウスもありますけども、まあ、今日は有線のマウスを使って説明したいと思います。で、マウスで動かすのはね、この矢印を動かすことになります。とポインターと言ったり、まあ、矢印とか、あるいはマウスカーソルっていう人もあるかと思います。これ矢印ですね。で、この小さな画面で分かりますか？これ多分学校とかでも同じだと思うんで、このマウスですね、普段画面に顔を近づけてですね使うのであればこのサイズでいいんですけども、まあ、こういうWindows 10 になりますけど、この設定という画面の中のこのデバイスですね、デバイスのマウスというのがあります。これを選んでもらうと、ここにですね、関連設定の中にとサイズを変えるというようなところがありますので、今日は少し大きくして、一番大きくすると こんなサイズになります。これがマウスのポインター、マウスカーソルですね。ちょっとこれじゃ大きくて見えなくなるかと思うんで、これぐらいのサイズかな、8ぐらいのサイズでやります。で、それからカーソルっていうのもあるんですね。こういうところにこう持っていくとこう出てくる、今大きくなりましたね、矢印がこういうカーソルの形に変わりました。これの太さっていうのもここクリックすると、これですね、この太さもここで変わることができます。こんなに太くなります。まあ、これも普段はすごく細くなってると思うんですけど、少し太めに設定を変えたいと思います。あと、まあ画面の文字を大きくしたりとかいろいろあると思うんですけど、まあ今日はちょっとマウスだけでね、ちょっと調整してみたいと思います。で、マウスはこの矢印を動かす道具ですけども、矢印を動かしてですね、これ機能をよく考えるともうさらっといっちゃったんですけど、クリックと、ね、
最近コマーシャルで検索でクリックとか言ってるので、もう子供たちでも吸ってくれてるんじゃないかなと思いますけど、このマウスにはボタンがあってですね、このボタンの左側ですね、これをポチッと一回押すのをクリックと言います。これよく出てきます。これ選ぶ時とかね、ツンと一回つっついてもらって、自分が押したいボタンとかを押す時をこのクリックをします。でそれから場合によっては、それを2回ツンツンと叩くダブルクリック、ダブルっていうのは2回とかいうことですけども、ね、ダブルクリックというのがあります。これは2回ツンツンとやる。で今日のとマイクロビットの操作の中では、まあ、このもちろんポインターをずっと動かしていくんですけども、それ以外にもちろんクリックすることがよく出てきます。でクリック以外にですね、このダブルクリックよりもよく出てくるのが、これがなかなかコマーシャルとかでは言ってないですね、とドラッグというと言葉があります。なんか薬みたいな英語に聞こえる人もあるかもしれない、まあ、小学生じゃ大丈夫だと思うんですけど、と引きずるような感じですね。とクリックでこう一回押します。押したままずっと押さえて引っ張ると、こうやってつまんで動かすことができます。これをドラッグ、こう引きずる、この動作、持ってる状態ですね、この持ってる状態をですね、こうやってずっと押し続けてます。左ボタンを押し続けて持ってる状態をドラッグと言います。でこれ離すと落ちるんですね。ポチッと離すと落ちて移動させることができて、この動作、ドラッグと手を離して落とす動作を合わせて、これね、ドラッグ&ドロップっていうことがあります。ドラッグでずっと引っ張ってきて、最後手を離してパッと落とすと、ね、これの状態でとクリックをして、うまくできるかな、この状態、映ってますかね、この状態で持ってきてクリックをして、ずっとクリックしたままずっとこの状態のことをドラッグって言います。で持ってきた場所で離すと落ちる、これをドロップと。でこの動作を合わせてドラッグ&ドロップと。これマイクロビットでプログラムを組むとき、このドラッグ&ドロップが非常必修といいますか、必ず使う動作になるので、このドラッグ&ドロップね、選んで持ってきてねみたいな言葉になりますけど、慣れてきたらね、とドラッグ&ドロップっていう動作ですよというのを覚えておいてください。では始めます。まあ、昨日やりましたブラウザーというものをダブルクリックして立ち上げると、まあ私はホーム画面にもうこのマイクロビットのこのページを設定してるんですけども、昨日やりました、少し復習をしましょう。ここにマイクロビットと入れてもらってエンターを押すとこのページに来ました。検索画面の結果が出てほしかったんですけど、マイクロビットこれ選んじゃったのかな、これだけでエンターを押すと検索画面が出てきて、この始めようマイクロビット、これを選んでください。とここまでいきます。でこの画面の中いろいろ説明があるんですけども、今日はもうどんどん中入っていきたいので、始めようということで、この始めようボタンをクリックしてください。でこれですね、とプログラムしましょうでした、これですね、始めようだったらこの画面に戻ってくる。で、ちょっとこのスクロールをしています。スクロールするのは、ここですね。ここをこう、これドラッグしてるんですけど、で、止めたいところで離すとドロップ。まあ、この横のバーをこうスクロールするか、もう少し簡単なので、これマウス、もう最近のやつは必ずこのぐるぐる回すホイールって言われるんですけど、これをもここの部分ですね、これを回すと上下します。これがどっちに回すと上に行くか下に行くかっていうのは設定によったり、マウスによって違うので慣れてもらったらいいんですけど、このホイールをぐるぐる回して
このプログラムしましょうというのをクリックしてください。それとプログラムで漢字が出てくるので子どもたち読めない人もあるかもしれませんけど、ずっと言ってもらってプログラムしましょう。もう一回ここの画面のここでプログラムしましょうを押してください。翻訳しますかとか出てくる場合はちょっと消してもらって、こんな画面になります。で、今日はもう詳しい説明はせずですね、とどんどん進めていきたいと思います。この下とかねじゃなく、まずもう一回作ってみたいと思うので、このプロジェクトを押してください。するとこういう画面に。でマイクロビット2000円して買ってくださいねって言ったんですけど、実は作って楽しむだけであればマイクロビットなくてもできます。マイクロビットここにシミュレーターって言われて、とプログラム動く前にこういう状態になりますよという画面があるので、と実際にマイクロビットがなくても、プログラミングは楽しむことができます。でプログラミングっていうとどういうふうなことを指すかっていうと、なんか昔で言うとこうキーボードを叩いて英語をいっぱい打つっていうのをイメージする、まあ、特に先生方なんかはそうかもしれませんけど、このマイクロビットのプログラムはここにあるこのブロックですね、これをドラッグ&ドロップしながらプログラムをするという動きになります。で今日は入門なんで、この第1回なので基本というのをクリックしてもらって、こうブロックを積み出してですね、とブロックを組み立てるような感じでプログラムを作っていきます。でとこの LED 画面に表示というのは、ここにポツポツが25個あるんですけど、このポツポツを表示させるプログラムです。でこれをドラッグしてこの中にはめてあげてください。パチッと音がします。で光らせたい色をクリックしてですね、こう形を作るんですね、四角。でこのシミュレーターでそれがどういうふうに映るかっていうのが出てきます。では実際にこれをマイクロビットに変えてあげようと思うんですが、もうすでに12分になってしまいました。と私はちょっとゆっくり喋りすぎる丁寧に喋りすぎる癖があるので、時間が足らなくなってしまいますね。とあまり長くやっても大変かと思うので、今日はシミュレーターで動くっていうところにまで行きたいと思います。まあ、これ初めだけということでこの色がついてます。なんかこれと一緒のがついてるのでプログラムしたっていう感じがあんまりないかもしれませんね。ですが明日ですね、次回は実際にとマイクロビットとこの作ったプログラムをマイクロビットに入れるというところまでやりたいと思います。今日は基本的な操作ですね、とクリック、こういう絵のパターンを作る時もこうやって、ね、クリックしながらこう色塗りたいところをクリックして、消したいともう一回押すと消えるんですね。で実行するとこういう画面になりますよっていう、シミュレーターで動く基本的なと動きを見てもらうということで、マウスですね、とまあ、マウスの使い方の教材的に考えていただければと思います。じゃあそろそろ8時になります。今日も一日、金曜日ですね、週末最後の平日です。頑張りましょう。ありがとうございました。